女の子は黙って待っている。キスして、キスして、シャラララララ、初めてでも勇気を出してキスして、シャラララララ、きっとうまくいくんだからキスして、シャラララララ、この気持ちを歌に乗せてキスして、シャラララララ、歌はこう歌ってます、早くキスして、とにかくキスして、でほらキスして、さっさとキスして、さあ早くキスして。デバスちゃん役、木村昴さんです。皆さんどうもこんにちは。本日はご来場くださり、そして、配信をご覧くださり、皆様誠にありがとうございます。改めましてセバスチャンを演じさせていただきました木村昴です。イエーイ、ありがとうございます。もうセットもめちゃめちゃ綺麗ですけれども、ね、会場の皆さんは今こうペンライトをお待ちくださっているということで、これがまた綺麗ですね。いいですね。なんか本当に今海の中にいるみたいな、なんかそんな気持ちになってきましたけど、最後までよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。そう、海の中に入っちゃいました ね、最後海の中にちょっと入ってしまいましたね。入ってしまいました。はい、海からお届けしております。よろしくお願いします。ご来場の皆様、配信の皆様、楽しんでいただけてるでしょうか。はい、ありがとうございます。いよいよもう数日、3日、いよいよ3日後ということで、気がつけばあっという間にやってきて、その直前の熱気を皆様と共有できるのが本当に幸せでございます。最後まで皆様ゆっくり楽しんでいってください。アースラ役の浦島凛子です。皆様こんにちは。そして会場の皆様、そして配信の皆様、ご覧いただきありがとうございます。あと3日でいよいよ公開です。とっても楽しみです。ぜひ皆様劇場でご覧になってください。どうもこんにちは。カツオドリのスカットル役の高野うららです。アリエルの親衛隊が3人いるんですけれどもね、今日はあのね、お魚ちゃんがおりませんで残念ですけれども、なんか修学旅行みたいですよ。修学旅行だって。そうなんだ。本当フランダは今あの小学6年生なんですけど、最後の修学旅行満喫中でございます。そうです。すいませんね、本当に ね残念ですけど ね声は聞こえていただくのではないかと思います。はい、お楽しみいただけたと思います。アリエルを精一杯応援している私たち3人組でございますけれどもね、あの映像をまた 見られたらね、嬉しいですね。よろしくお願いします。どうも皆さんこんにちは。アリエル役を務めさせていただきました豊原恵里香です。ご来場の皆様、そして配信をご覧の皆様、ありがとうございます。今日は短い時間ではありますが楽しんでいてください。あの、私今日皆さんの歌を初めてこう生で聞くことができて、どのナンバーも本当に素敵で、あのこれをまた映画館でもうすぐしたら聞けるのかと思うと、あの私もすごくワクワクしています。みんな劇場で見てください。今日は楽しんでいってね。よろしくお願いします。